ようやくオーラスとなります。おいい人ですか、古谷さん。何年か古谷の親番ドラは急走マンデリアンメンターツドイツゴロチの三色いいですね。打点も見えます。何がドイツダブなんですね。高宮です。うーん、高宮さん今の法中で出す目ですか。そうするとドラがないのでトイトイの方が嬉しいですか、はい、あのチートイツイシャンテンなんですけど、はい、ポンポンポンみたいなの方が。なるほど、打点を作っていくにはですね。そうですね、3200。おこうするとより行きやすいですね。行きやすいですね。ローマンとかなんとかからだと特に、あ、ローマンなん浮いてる。キューピン、伊達さんもいいですね。はい、はい、ここは1枚切れている白を選択、はい、まあ、チートイツになった時に、はい、トンの方が、まあ、あの夜会じゃない分上がりやすいっていうのもありますかね。なるほど、難を仕掛けていきます。これでダムダントイトイのイーシャンテン、はい、イーソーとローマン、ローマンがここに1枚と伊達に1枚、古谷に1枚、はい、古谷さんの6は出なそうなので、あ、テンパイだ。リャンピンを仕掛けてローマンはちょっと出づらいか。イーソー型だ。山どこにもないんですよね。なんと、いやダブダントイトイテンパイは高宮です。ただ積もっても2着までですか。はい、相川さんからイーソー出るワンチャンありますね。通奏第一打で、まあトイトイっぽいですけど、自分の手と相談で出てくる可能性ありますね。ローマンも出てくる可能性ちょっとありますか。相川から、はい、うん、シャーか、とりあえず1枚切れの、あ、やめた。ああ、もうここは硬い。高宮の現物のチーピンを切っていきました。相川です。じゃああと言いそうがいるかどうかみたいな感じになりそうですかね。そして親番の古谷、イーソー出上がりで2着ですもんね。高宮ですね。はい、はい、そうですね。相川のトップは変わりません。このまま決着がつくのか、それとも古谷または伊達が追いついていくのか。広くなりましたね、古谷さん。うま、伊達さんもね、テンパイ取らないと最悪ラス落ちなので、 はい、ある程度まっすぐは行きたいと思うんですけど、そうそうですか、両面固定、うん、なるほど。山切り、おっと、ドラさん。そうですね。これは行かないか、行ってないな。ちょっと行きたく一瞬になりますけど、ね、行きたくなってきますよね。もうちょっと特に育ってくると。はい。あれ、そう。言いそうがいない。まだ2枚山にいます。行きたくなるけど、まあウーピンですか。
もうすでにチーピンも、はい、来てますね。デイライカーはここは安全に進めていきます。あ、来た。ウーソーあんこにして古谷。ただチーピンが4枚切れ。なるほど、テンパイ。お、スーピン、ここに青子。あと1枚はでもスーピンあるんですね。スッチーピン待ち、タンヤオで古谷がテンパイを入れていますが、あ、いいそう、ここに来た。残りスーピンが1枚だけ。うーん、いいそう。いやー、これどうするかな。難しいですね。形はそこまで良くない。でも筋だから、出てしまうか。あ、これは打ってしまう。ここは最後にダブナントイトイ高宮が8000点を上がって決着となります。はい、それでは対局が終了しました。ピータク1戦目を終えたところです。